感動でございます。どうも今日はたくさんお集まりいただいてありがとうございます。斉藤先生、それから藤村先生、ちゃんとつなぎ方を考えていろいろ作ってくださってありがとうございます。私のところでそれを皆様にお役に立てるように整理できるかどうかちょっと心もとないんですけれども、こんな順番でお話をしてみようかと思っております。私は基本的な考え方としては今日はゼネコンを中心とした、設計施工一貫方式ですね、そういうものにある程度焦点を当てながらお話をすることになるんですけども、基本的には私はゼネコンがいいと思う、デザイン設計施工一貫がいいと思う、言うつもりはございませんで、また建築家とは何かという議論もするつもりございませんので、ただ建築設計ということの責任とそれからリスクは何かということは一般的な問題として取り上げるというふうに思っております。私はものづくりをずっと考えながら来たつもりですので、デザインもエンジニアリングも施工もそれぞれ創造性が必要だというふうに思ってまして、そういう意味では君は日光だということを取り上げていただいているということは非常に私はありがたいというふうに思っています。順番ですけども、日本型のデザインビルドと私が言っているそのすり合わせ型の設計施工一貫方式ですね、これはもう20世紀後半を過ぎた継続的成長の産物であるというふうに定義した方が良さそうだというふうにそれは説明できると思っております。したがって今のような市場縮小期はこれは適してないというふうに私は断言しても良いと思っています。2番目ですけれども、欧米のデザインビルドっていうのは上に書いた設計図一貫方式とは全く別物でして、それはインハウスの設計マンがゼネコンの中にいるということだけではなくてですね、リスクの縁が全然違うプロジェクトをやってるということとこれは違うと、しかも日本にユニークなものだと考えております。3番目はですね、もう少しその顧客システムとしてどういうところにその日本のアーキテクチャその日本型のすり合わせのアーキテクチャがどういう注文どういう仕事に使われているのかということをちょっと欧米と対比してみるということをしてみたいと思います。で4番目はですね、実はそう言いながら欧米の DB っていうのはリスクの少ない小さなプロジェクトにしか従来適用されてこなかったんですけど、今はかなり大きなプロジェクトに適用されているようになる。それはなぜかということを説明してみたいと思っております。それをそれからまたこのコンテクストが違うんですけれども、日本でもその、設計施工一括方式というのが発注側の言葉でデリバリー側の言葉ではないんですけれどもいうものが流布してきまして、これに反対がある、それはちょっとどういうことなのか。最後に新国立劇場のザハンについてのですねことを今日の私の関して見てみると、例えばどういう見方ができるのかということを話題として提供したいというふうに思います。まず1番目ですけれども、日本型 DB っていうのをリスクとレントという言葉で説明をしたいと思っています。日本型のデザインビルドっていうのはそのインハウスのアーキテクトはさっき申しましたけれども、比較的難易度リスクの高いプロジェクトにも適用されているというところが他の国と全く違った感じをしています。それからその結果としてですね、これも後で説明しますけれども、すり合わせ型のアーキテクチャを持つというふうになります。まず成長期なんですけれども、これは何ですか。これは当然売り手市場になるわけですよね。元請けが売ってるとリスクは当然発注者になるわけですけれども、不思議なことにですね、日本だけで起こったことだと思うんですけれども、そのリスクを受注者が取るコントラクター、つまり工期と費
品質は約束する。お金はちょっと下方向直的であるけれども、一応リスクは引き取りますよと、こういうことをするわけですね。でこれは取引でいうと、リスクはここにあるわけですけれども、なぜそういうことが行動が取られたかということを、私はレントという言葉で説明できるというふうに言ってます。レントは投資とか資産とかからのリターンなんですけれども、この場合投資を考えてください。ここで次にまたこういう仕事があるというふうに考えると投資をしますよね。それがリスクを引き取るのにとってあまりある利益をもたらすというふうに予想される場合にこういう行動しかもその長期的関係というのがあるときにですね、こういう関係連動というんですけれども、もっと関係連動というのが有効に機能することで、そのことはその関係特殊技能というこれは人なんですけれども、人とか設備によってさらに保証されるということです。で必ずしも同一のお客さんからですね、自動車メーカーと違って仕事がもらえるわけではないんですけど、今日のドームなんかはいい例なんですけれども、同様の発注者からの類似の仕事がもらえるということで、関係連動という言葉はこの場合にはよくあるかと思います。で、こういうふうな長期的繰り返しとこの人がありますと、実はその取引1回ずつのリスクはあるんですけれども、長い目で見るとリスクはないということで、その構造的リスクと呼んでみるとそれはない、レントだけが残るという、そういう好循環の時代を20世紀後半はパウエルが過ごしていた、こういう言っていいかと思います。特にその後現在はちょっと状況変わっておりますけれども、市場は一転縮小してですね、買い手市場になる。でここではですね、もう最初から取引リスクは受注者のである、こういう配置になっております。全然引き取ってもらえない。それから関係連動が非常にちっちゃいと、だからもうこのリスクは逃れようもないということです。後に申しますけれども、成長期に形成された社会制度、観光、それから行動のモード、これが成り立たなくなる、こういうふうに私は結論付けたいわけです。構造的リスクは非常に大きい。発注者の方も請負が倒産したりとか、ろくなものを作るとか、そういうようなことが起こる、こういうような状況になっているというのがしばらく前までの状況であったと思います。私はその成長期に作られたこの日本型の生産システムの特徴ということがいろんなことを説明できると思うんですけれども、ゼネコンについて言うと、契約を守ってですね、信用を獲得して長期的関係を樹立すると、これはレントにとって一番いいことだから、そのためにリスクを担保しながら起こらないようにしながら、レントを増やすためには R&D 投資をやると、それから専門職を雇用すると、とりわけインハウスの設計マンを雇って、そこで自分の裁量で、リスクをコントロールすることをやると、そしてこれをそれを通じてすり合わせ能力とか、あるいはその富裕層の能力構築能力というものを身につけていった、こういうことがあるわけです。発注者設計者はですね、市場としてはあんまり文句は言わない。さっきのレントっていうのは実は受注者も発注者も両方で配分できるものなんですけども、コントラクターが総取りしてますよね。それは工場とか生産設備の設計を見れば当然なんですけども、発注者側も早く工場を建ててほしいという同じレント獲得の動機を持っている。そういう場合にずっとだから価格は下方向直的になる、こういうことに説明できるんですけども、発注者はだんだん物を言わなくなってリーフを出さないと、それから専門コンサルタントを雇用する意思がないし、金も払う気もないと、どうせゼネコンやってるから。そして設計はですね、ゼネコンの裁量が許されるように未完成不確定なものとしてだんだん定着していく、こういうことです。設計図も日本は甘いと言われますよね。それは設計期間と設計量が
期間が短くて設計量が少ないとこういう言い方はされますけど、そうではなくて、私は最後に書いたように成長期における合理的なモードだったというふうに。それから一方でその生産のやり方にある独特のこれはアドバンテージと言っていいと思うんですよ。そういう性格を与えることもあって、それはパートナリングとかプロセスのコンカレントとかとすり合わせていってもいいんですけども、こういう不完備契約、不完全分業に由来する特性、しかしそれは効率を持ったということで世界標準としていたようなやり方、建築家に限らずたくさん持っているわけです。それから生産設計の重視ですね。これ全身的というか、だんだんこう作り込んでいくっていうようなやり方で、コンカレントとかとも分けにくいことはあるんですけれども、作り込みすり合わせというようなことが非常にうまく作用した、そういう時期である。入札時の設計の完成度低いから当然それに対することですし、設計者の立場はこれに伴って曖昧になる、これも説明可能なことだろうと思います。要は日本型の DB というのは長期の成長を通じて形成されたものであるというふうに対してちょっと藤村先生のもう少し深いところの社会なんていう発言を答えようというようにしてないんですけれども、ただこれがここまで深く浸透して、それから建築家ということの成立もある意味で阻害したというのは多分こういうことがあったからではないかと思います。で当然ハイリスクハイリターンですから、レントでいうと複雑長期ハイリスクのプロジェクトにも適用されていたわけです、日本みたいな。それはドームみたいなものに昔そうだったということが当然ですけど、欧米の DB は昔はマクドナルドみたいなもの、誰でももう出来上がりも分かるようなものしか適用されてないという状況ですが、随分違う。要するにレントへの期待がそうです。欧米の DB の現在のではなくて昔のものですけど、どうなってたかっていうと、リスクの縁でかなり明らかなところ。これはCM と DBB、デザインビットビルドの伝統方式とデザインビルド方式、欧米でいうデザインビルドに3つを取り上げて、そのリスクの縁をこうざっと見てみますと、ここにあります一番上がデザインビルドなんですね。2番目は詳細設計から、うちは基本設計から一番下がCM、ケア CM で、このリスク分担は CM は多いんですね。端的に言うと分離発注でコストプラス T だから最後までいくらかかるか分かんない。だからそのリスクは当然発注者が負いますよ。デザインビルドは逆に施工者が一番多い。これでやれとランプサムでいくらっていうことをプロジェクトの設計図もできてない段階で発注しますから、それはデザインビルダーが受ける。真ん中にDBB、要するに伝統方式がある、こういう絵ですね。でこれはイギリスの例で、これは私が描いたんじゃなくて、なんかの部分を整理してあったんですけど、こういうふうにしてみますとですね、リスクがたくさん取んなきゃいけないんだから、施工者に取れるわけがないから、よって DB が適用されるものは割とチャチなプロジェクトに限られるというのが常識だということはご理解いただけると思うんですけど、それはその通りなんですね。例えば CM というのが一番早く適用された例は今はもうなくなってしまった 9.11 のワールドトレードセンターですね。あれはニューヨーク港湾局でしたが発注しました。長期大規模、いろんな変動がある。それはゼネコンが受けきれないから CM で港湾局がリスクは最後まで保証しますよということで分離発注、その他 CM を入れていったという経緯があるわけです。他でやってみても、僕もちょっと協力書調べてみても、こういう縁のリスクの分担は全く同一でして、発注者が負う義務もですね、の書かれ方もこんなふうなことをしているということです。それからちょっと私は日本はCM とかの約款ないんですけれども、みんな伝統方式1本BCS のデザインビルドの約款はあったので、それしかない。あと臨機にやってるんですけれども、
ちょっと日本のこれ上は4回ちょっと英語で書いてしまったんですけど、日本のその DVD のものですね。下がこれがデザイン、これがPCS のデザインビルドの約款なんですけども、すごく特徴的なのはですね、例えばこれプレデザイン、デザイン、コンストラクション、コンプリーションというふうなフェーズを分けてみても、なんか日本は発注者と、設計段階では発注者と設計者がいつも協議してる。施工段階になると設計者と、施工者がいつも協議しながらやってるんです。こういう格好になります。でデザインビルドに至ってはもう全部こうオーナーとデザインビルドが最後まで協議してるっていうことが標準約款にも書かれてあるんですけれども、これはですね、例えば、アメリカの TV で見てみると、プレデザインまではオーナーのやる義務だけど、あとはこのシングルポイントでもあとレスポンシビリティお前が取れよというデザインビルドがはっきりしてまして、これ日本はずっと協議をするとこういう形になるんですね。これ非常に特徴的で、斉藤先生が用意してくださったコンソーシアム型のデザインビルダーを日本の建築家が望んでるよっていうのはこんな格好してます。実はこういう格好じゃないんですね。これ CMC ちょっとこれ説明しないで、結論的に言ってその日本学のですねデザインビルドはこっち側、大規模で高リスクですり合わせで何ですか、日本は大体全部デザインビルドでやることもあるし分離でやることもあるし、アメリカだと多分これはもうちょっとはっきりしてる、こういうような違いを持っているということで、アーキテクチャということで少し補いますと、これがですね藤本さんの言ってるそのアーキテクチャというんですけども、機能とこれ左が F って書いてあるんですけど、機能と構造、これ物的な成り立ちですよね、建築の。これは機能的な単位、目的ですね。それがどんなふうにこう対応しているか、あるいはそれぞれの中でどんな階層構造を持っているかということ、これ階層というとこっちなんですけど、こういうツリー状の階層構造をそれぞれの内部構造を持っていて、かつこういう1対1の対応しているようなものはモジュラーであるということを言ってる。だからこのそれぞれがモジュラーになる、モジュールになる。で、ものづくり、特に日本この人って日本の製造業、特に自動車産業言ってますけど、自動車ってのはこんなもんであって、これはもう機能も構造もめちゃくちゃこう関係が複雑で、これはすり合わせないと到底できないものですよ。日本はこのすり合わせ型のものづくりが得意ですよ、こういうことを言うためにこのアーキテクチャっていうの、これが機能と構造でいうところの、インテグラルアーキテクチャ、すり合わせ型のアーキテクチャがあって、こっちが組み合わせ型、モジュラーなアーキテクチャが、こういう言い方をするわけです。で、そういうもので見ると、この藤本さんなんですけど、クローズでインテグラルなものはこんなものがありますよと。それからモジュラーでオープンなものはこんなようなものがありますよ。大体想像できますね。インテグラルでモジュラルなものはありません。で、そういう概念を使いながらですね、今度はこのポジショニングポートフォリオ、位置取り戦略っていうことを藤本さんたちは使うんですけども、お客が求めてるものがインテグラルな製品であって、自分たちが持ってる技術なり手法がインテグラルかモジュラルかというふうに分けるんですね。すると建築は一品生産ですから大体インテグラルなもの、ただマクドナルドのお店みたいなものはモジュラル、こういうことですね。するとこれは外インテグラル、中インテグラルとこういう言い方をしますけれども、日本の設計施工一貫方式っていうのはですね、難しい大規模リスクの高いものに対してすり合わせながら対応していることをやっていたというのは、ここはかなり大きい、ゼネコンの方はこう意識してるんじゃないかと思います、自分たちの責任からは。ただそれは全部できるわけですけども、ここにもそうやってんじゃないかと日本はですね、お客さんの要求は単純なのに全部すり合わせでこうやってるというような不合理もやってる可能性がある
いうことです。インテグラルにモジュラーな対応する、これは当然あり得る方策ですよね。で、アメリカと日本のデザインビルドの位置取り宣言を見てみると、日本はここ主体ということで、アメリカはこっちなんですね、欧米は。簡単なモジュラーなものはモジュラーでいくぜと。難しいインテグラルなものはすり合わせでいくぞ、こういうことだったわけですけれども、このような価値では違いがあった。で、ものづくりの方としてですね、アメリカは、デザインビルドは少し変わってきましたけども、伝統的に。それから少しビルが入ってくると僕は IPD というのはここじゃないかと思ってるんですけど、 IPD とこれ自体多分立ち行かない、実現不可能だろうと思いますので、あと少し機会があったら補足します。それから CM はこの辺にいう感じですね。ただ最近はデザインビルドも難しいものに移ってきているので、2つデザインビルドが難しいものに欧米でも適用されるようになってきたということで、ブリッジングというアメリカのやり方と、ノベーションとこう書いてありますけど、ノベーテッド DB というイギリスのやり方を少し紹介したいと思います。平野さんは広島大の平野さんはこれら2つのことをハイブリッド型の DB とこう言ってるんですね、最近。ノベートっていう動詞はそのまま更新する、契約を更新するっていう意味です。だからこれは絵で説明した方が早いんですけども、早い段階で起用された建築家がデザインビルダーのアーキテクトとして契約更新されるという。ブリッジングはこれは最初のアーキテクトと後のアーキテクトと違います。ここがブリッジングなんですけれども、ここちょっと見てくださいね。これ AIA の設計の部分で、これ DDD の方が分かりやすいかもしれない。スキーマティックデザイン、要するに概念設計、デザインデベロップメント、それからコンストラクションドキュメントっていう実施設計っていう、こういう組み合わせ部分でできてるわけですね。それでこれ後で設計施工一括の議論にちょっと関係しますので少し説明しますと、ブリッジングはですね、アーキテクト、この段階のアーキテクトはアーキテクトでは実はありませんで、オーナーズデザインコンサルタントという単なるコンサルタント。設計はここのデザインビルダーである。ただオーナーズデザインコンサルタントはスキーマティックデザインとデザインデベロップメントはやった段階でこれをデザインビルダーに引き渡している、こういうことなんですね。そうするとこれは設計かと、これは基本設計かと、実は基本設計と同じことなんですけれども、アメリカはこれを設計とは呼んでないんですね。これはデザインビルドの発注のためのリクエスト・フォー・プロポーザルの図書の一部であると、これは設計ではないと、設計責任という意味ではですね、と言ってるんです。で、これイギリスのノベーションですけど、これすごく変でして、ここはこれオーナーズデザインコンサルタントだからこれ間違いだ、これアーキテクトなんですね。このアーキテクトはSE と要するにスキマティックデザインと呼び方違いますけども、これは BCD コントラクト、ちょっとこの字が違いますね。この DD にデザインデベロップメントと同じみたいに言ったらいいと思うんですけども、同じことをやってるんですけども、この人がそのままこのアーキテクトになるんですね。でいずれの場合っていうか、こっちはですね、アメリカの制度をご存知の方はお分かりかと思います。日本と同じでアーキテクト・オブ・レコードってハンコを押さえてる人がいますけど、それはこのアメリカの場合はデザインビルダーのアーキテクトがハンコをします。この人は何なんですか。イギリスはこの人もこの人も一緒ですからどこもいいんですけども、イギリスはどうやらアーキテクト・オブ・レコードというのがない、ハンコをするのがないということらしいんですね。それで
じゃあこれはアメリカの場合ですけど、ブリッジングっていうのは一体デザインどの程度のデザインビルドなのかっていうことをちょっと調べたんですけど、これ SFM の方に提供してもらったんですよ。こっち書いてあるの、アメリカの設計やってられる方はご存知だと思うんですけど、マスターフォーマットなんですね、使用書の区分がずーっとで、ちょっと公衆別みたいに見てもらったっていいんですけれども、でここにですねパーセンテージが出てきて、そのどれかが何パーセントぐらいまで図面を書いてないと、とてもじゃないけど施工ペンダン出せないぞっていうのがあって、平均してですね 20% ぐらいの図面が書いてあれば、仕様が決めてあれば入札に出せるんだったら、それはデザインビルドでやっていいだったら建築だと。20から50ぐらいの間でぐらいで仕様を決めとかないと入札にできないんだったら、それはさっきのブリッジングでやれると、こういうことなんですね。そうじゃなくて、もっと図面書かなきゃ出せないようなものは、これは伝統的な設計施工を分離でやるべきだというのがアメリカの一つの標準になっているわけです。この辺がですね、日本の何にでも日本型デザインビルド型の変化が知りませんけど、それを適用するということは方針が違っているように思います。私は責任とリスクということが日本の入札契約方式というのか、調達方式というのか、あるいはデリバリー方式というのか、その非常に欠けている視点だというふうには思います。これアメリカのブリッジングの例なんですけど、これはアメリカのワシントンにある連邦統計局の巨大なビルでして、これを SOM がブリッジングアーキテクトですから、本当はアーキテクトではないコンサルタントなんですけれども、やって別の巨大な別の組織が実施設計をやったものです。このような建物、割と変わったこともしてるんですけれども、これをブリッジングでやってるということです。これはサッカーのウェンブレーの隣にあるブレントというロンドンの新しいバラの一つのシビックセンターなんですけど、マイケル・ホッキンスがこれがノベーション、これもだからデザインビルドをやった例なんですね。どうもノベーションというデザインビルドはアーキテクトにとっても合理的なものっていうふうに思われている節があります。特に公共建築、それからコマーシャルな建築のように納期が決まっているもの、それから予算が決まっているものはノベーションの方がやりやすいという意見もあるようです。美術家みたいなものは、個人の美術家みたいなのは多分そうだな。私はなぜこういうハイブリッド型の、デザインビルドが世の中で流行ってきたんだろうというふうにそれを何とか説明できないかと思ってちょっとこんな絵を描いてみましたけれども、縦軸にあるのはこれはリスクなんですね。どっちがたくさんリスクを取るか、上が発注者がリスクをたくさん取る、下が受注者のリスクがより多い。右側はですねレントの大小なんですけども、これは受注者を取ってみると受注者の設計を中心とした裁量が大きいかちっちゃいかということが全く関係しますので、横軸が取ってそれを取っています。そうすると設計図の分離が真ん中だとすると CM がここに来ます。でデザインビルドがここに来る。でそれがですね、売り手市場になるとリスク、要するに受注者のリスクはですね、売り手市場になるとちっちゃくなりますので、全体が上に移動すると。そうすると前 DDB と CM の間にあったこういうものが合理的になってくるんですね。それから前はちょっと遠かったこれに代わってこういうものが合理的になってくる。でこれを売り手市場、欧米型と言っておいて、今度買い手市場、これは縮小市場になってくると、今度下にこっち側に移動しますので、この DBB と DB の中間の HDB っていうのがよりリアリティが出てくる。これが私の説明です。ハイブリッド型の DB というのは世の中でこんなに流行ってきたという。じ
じゃあ日本でこれができるのかっていうと、私はできないというふうに思ってます。それは売り手市場のこれ日本型なんですけれども、ここに移動するんですけれども、その時に日本型 DB はレント最大化を図ってますので、ここにはいけないんですね。もうここからリスクを大きく取って下に行く路線はない。そういう意味で今の日本の設計施工一括とは大変難しいところに立っていると思います。この辺少し、端折れますけれども、ハイブリッド型の DB って日本でやったことと同じじゃないかっていう設計慣習とかですね、それに類する設計施工分離みたいなものがあっちゃったというか、から、ゼネコンにも設計事務所にもメリットのない設計施工一括方式みたいになってんじゃないかとか、いろんな問題があるかと思います。私はこれもちょっと端折りますけども、設計界の反応っていうことですけども、それは品格法というのと、それから東京オリンピックという2つのもの、これ皆さんご存知だと思いますけど、そういうことがあったということをちょっと言っておいて、それでじゃあ設計会3回JIA はどういう設計施工を一括方式でやるなら、じゃあどういうふうなものを求めてるかっていう、そのことだけ一言言っておきたいと思うんですけど、森さんの文章だとコンソーシアム型っていうのを設計業界としては望んでるというんですね。それはこれなんです。これなんですけど、設計者 A っていう設計者が設計段階から一気通貫で施工段階の管理段階までやりたいと。一方でゼネコンも一緒にやると。これ日本型のやり方そのまんまなんですよね。要するにいつも協議しながらすり合わせてやっていく。これがいいと。これはじゃあ設計責任その他でいうとライアリティというとどうなるのかっていうことはこれまで通り解決されないようなやり方になっていると私は思います。ブリージングなんかもうちょっとはっきりしてます。ブリージングのノベーションももっとはっきりしています。新国立競技場最後ですけれども、文科大臣はこういうことを検証しろとで、この報告書では、検証の機会はこういう項目別について検証をやったわけですけれども、私少しこの今日のテーマとかエンジニアリングとかデザインに関してですね、この問題だけじゃなくて日本が直面しているというか状況が変わって問題として課題として取り上げていかなければいけない共通した課題があると思いましたので、話題提供としていくつか書いておりました。設計者って誰なんですか。例えば設計施工一括みたいなものなんですね。それからあれは基本設計なんですかっていう定義の問題。それからあれはコンテだったんだろうか設計だったんだろうか、基本構想国際なんとかじゃなくて設計とは言ってないんだけども、実はその後に設計監修みたいなことを基本設計フレームワークから基本設計、実績にわたってやってるので、これは当然混乱がある。そもそも監修って何か、これは英語で言うと一体何で日本設計の話をしました。ライアビリティもしました。それからもう少し言い方を変えると、形の設計と、これは斉藤先生もおっしゃいましたね、イメージとエンジニアリングとおっしゃいましたけども、お金が1600とか1500とか3000とかかかったのは何かって言ったら、全然違う数量を別々の人が別々の段階で使ってたっていうのが評価書の評価委員会の結論ですけれども、数量の元になる形とかオブジェクトって一体何かっていう話がすごく共通してありますね。特にビルの時代も含めて、こういうこと、実はさっきアメリカの統計局の建物の SOM のセンサスビルもやりましたけど、あれはコンサルタント、設計者じゃなくてコンサルタントで SOM 入ってたんですけど、構造設計で部材の設計全部やってるんですね。で中身消して外形だけでデザインビルダー出してるんです。だから数量はデザインビルダーが勝手に計算して作ってくると、こういうことになってるんですけども、そうするともうこの辺ですね。これは何かっていうと、またどうしてそういうやり方を取ったかっていうことも
まあ、ある種そのリスクの責任ということであると思います。申告率はデザイン理論にするのが適切だったかどうか、私は違ったんじゃないかと思ってます。ゼネコンにはもうデザインビルドで仕事を引き受ける能力がない、あるいはそういう状況でないと、リスクが多すぎてレントが少なすぎる、こういうことですよね。一方でこういう難しいやつはもしかすると発注者が責任を取るということをですね、きちんと打ち出さなきゃいけなかったんじゃないかとも思います。例えば上限価格予算を出して上限価格 GMP を出すとかですね、それからそういう時のやり方はデザインビルドではなく当然 CM になるわけですね。こういうパートナリングとかオープンブック方式でいいっていうことも検討されたようですけど、オープンブックはコストプラスキーですよね。だからこれは発注者が責任を取るやり方であってデザインビルドではないということだろうと私は思います。それからパートナリングはですね、さっきIPD っていう義務の時の同じプラットフォームに乗ってみんなが一緒に同時にやってっていう、ああいう発注方式を AIA は IPD って言うんですけど、私の関心を持って向こうで聞いてみると IPD は採用されてないと、あれは非常にリスクがあるのでああいう契約書にしないと、代わってインテグレーテッドフォームオブアグリーメントっていうんですか、多分イギリスでいうとフレームワークアグリーメントのパートナリングの時のやり方でやってるというんですね。だから多分そういうやり方に適切ではなかったので、その時には発注者がそのつもりでその能力がないと到底できなかっただろう、そういうようなことではなかったかというような気がしてます。ちょっと乗りましたけれども、そんなことでは私は申告率の問題はできる限り自分が分かる言葉で説明しようと思いましたけど、時間が足りなくて皆さんには分かりにくかったかもしれませんけど、ディスカッションの中でまた意見交換ということで、どうもありがとうございました。